ビッグモーターをめぐっては、先月26日に公表された特別調査委員会の報告書で、故意に車を傷つけるなどして修理代を水増しし、保険金を不正に請求していたことが明らかになっています。報告書によりますと、2021年に全国で実施した板金や塗装のうち、2717件について調査を行ったところ、全体の 44% にあたる1198件が不適切と疑われるということです。そのうち熊本県内の店舗では、宇土市の宇土店で93件の調査が行われ、41件が不適切と疑われることが明らかになっています。今日会見を開いた兼重宏行社長は、一連の問題について、報告書を読むまで認識はなかったとしました。もうこんなことまでやるんかと、もう愕然としましたね。これから修理する人間が傷をつけて水増し請求する、ありえんですよ。本当にもう許しがたいです。このように組織的な不正を強く否定しました。組織的ということはないと思いますね。個々の工場長が、この原因はもう工場長が指示してやったんじゃないかと、まあ、そのあたりまだ事実確認が取れてませんけれども、それでないとこういうことは起きない。また熊本市の熊本浜線店で車検を実施した58台について、スピードメーターの誤差を確認する検査を行っていないにもかかわらず適合証を交付していたとして、今年3月に行政処分を受けた問題に兼重社長は、なぜそうなったかといいますと、特殊な車両なんですね。そういう車、特殊な車に関して、まあ、手抜きをしたということなんですよね。で、我々もそういうことは絶対あっちゃいかんということで、いろいろ監査入ったりとかするんですけども、外からではもう全く分かんない。このように不正を見抜けなかったとしました。またビッグモーターは会見で、保険金不正請求の舞台となった板金部門以外の全部門でも不正がなかったかどうか調査するとしています。